よし、ちょっといいサイズか、これはちょっといいサイズか。うん、おお、結構いいサイズだぞこれ。何これ、ちょっと違う魚。うわー、おー、でかいでかい。鬼カサゴ、まだやるよ、今日貸し切りだから。おー、サンショウウオ、おー、サンショウウオ、なんか釣れた。うわー、なんか釣れた。おっ、何これ、大きめじゃない、でかカサゴ。あー、おー、サンショウウオ、でかい、これでかい、でかい、でかいこれ。おい、さすがオオサンショウウオ。オオサンショウウオ丸のみ。これ30センチねえか。あるある、33。やっぱこれだ。ちっちゃいアームじゃ釣れねえんだよ。やっぱ違うんだ。めちゃでか。うわ、でかい。さっきからちっちゃだって30センチ。これ30超えてる、超えてる。カサゴでしょ、これ。メバルですか、タケノコメバルですね。うわー、ちょっと昨日釣った魚料理して食べようよ。料理しようか。おう、まずゆうさん、ちょっと疲れてさ、おう、もう限界やったやん。昨日は疲れたな。だからちょっとその内臓も出さずに、おう、今朝の8時か。昨日でも閉めたからな、一応な。うん、ちょっと水洗いしようよ。これこれ、うん、でかいなこれ。いいよな。おお、これ俺が釣ったやつ。黒鯛な。黒鯛ね。黒鯛は塩焼きで、あとこっちは煮付けやろうか。うん、うん、黒鯛ってさ、うん、出世魚じゃんこれ。そうなの、出世魚なんだ。初め小さい時はあの名前があってとかいろいろあるやつ。うんうん、小さい時の名前がこれ、チンチンって言うんだよ。チンチンって言うの。何、黒鯛の小さい時はね、うん、チンチンって言うんだよ。女性の場合はマンマン。あ、チルもオスはチンチン、チンチンだよこれ。俺はチンタだけどね。いや、チンチンって言うよ、本当に。いや、チンタ、別にそんな下ネタとかじゃなくて、うん、チンチンって言うんだよ。メスの場合はどうするの。メスだからマンマン。映画マンさん作ったぐらいだよな。菊池さんでもイケメンですね。まあ、ありがとう。こんだけイケメンな料理人、僕も嬉しいですよ、撮影させてもらって。ありがとう、ありがとう。じゃあちょっとさばいてってもらっていいですか。クリちゃん、クリクリ、クリちゃん、クリクリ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 クリ。菊池さんの料理の腕前が見れるってことで。こいつ持ったんこれな、バス持ちで。うん。親指やられちゃって。チンチン。クリちゃんをペッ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 ちゃんさばいていく、うん、まずね、鱗をこう鱗を取っていきますからね、うん、おー、料理慣れてるね、うん、30センチのタケノコメバルだって。タケノコメバル、これでかいね、うん、入念に取ってね、鱗、うん、鱗をね、これどうなんだ、これね、これ誰でしょう。まず鱗をこうやって、俺結構神経質なのよ、入念に取りたい。意外だな、それな。そうそうそう、お前は神経質だ。この料理はうるさいね。もうでも何度も何度もこうやって。もううまいじゃん、うまいじゃん。まあだって俺料理人じゃん。あ、そういえばお前料理人の YouTube 動画もあれ撮ったな。もうこれ料理チャンネル持ってる。もうちょっと離れて危ない。そうか、このこのバッてやって指が近い方がやっぱりこう いい動画撮れるかと思って。カットして、この辺から。あ、そうか、一回カットして、この辺から、上から。これね、入念にやっぱり取りたいですね、うん、いいよ、一回カットして。学校遊びだよな、ここ。もうやばいで、その口、ほんと。なあ、俺昨日やられたんだから、ほんとに。で、ちょっとこれ俺料理エボいな。お前料理のプロだろ。で、内臓、簡単なの、鱗取って、うん、あと腹を裂いて、包丁切れ味悪いの、これ。お前包丁何でもいいっつから。で、内臓出す。内臓あんまないな、こいつ。ないのか、内臓。少ないね、これね。チヌね、チヌだけ塩焼きにしようよ。いいよ、うん、まあ、鱗取って内臓出して、うん、あと塩かけて焼くだけっていう。料理は長いからね。で、内臓を出すだけ で、 で内臓は、まあ、こうやったら。危ない危ない、気をつけろお前。あ、慣れてる。草、何こいつ。
めっちゃ臭いよね。さっきのタケノコメバル臭くなかった。いや、名古屋港のな、水がちょっと出ねえもんね。ちょっとなんか汚かったわ。なあ、愛媛のが綺麗やな。愛媛のが綺麗やな。愛媛の店長さんにとったもんな、うん、愛媛の魚食ったらもうよその食えんで食えんで言うてな、うん、なんか愛媛が最高、名古屋のは食えんで、あれなんか地元推しがすごいよな、うん、すごいすごい、あの人も夏山のは天然でうめえわ、うん、とったあのおじさんめっちゃおもろいからさ、うん、宇和島の魚はクソって飯食えんで宇和島はって松山の魚食ったらもう二度と食えんで味が全然違うとか言って俺から言ったら変われへん、くさこれくさマジくさいこれ、うん、タケノコ臭くなかったやろ、うん、何こいつ、なんかチチヌだからね、雑食だからいろんなもん食っとんだこいつ、どうした、ん、何が塩焼きにする、技か、技出したんか今、そうそう、これカサゴね、いやもっとこっちで取って、これカサゴ鱗あんまないでしょ、そうやな、うん、カサゴとあれモルだよな、はい、何だったっけ忘れた名前、何ハタ、キジハタ、ああ、キジハタちっちゃいのが1匹いる、これがキジハタか俺見てもわからん、うん、そこにいる、これん、あ、いやこれカサゴ、キジハタ持ってきてないやん、ないか、うん、逃がしたんだ、逃がしたんかな、多分な、これさばいてって、これペットボトルの裏で取れるの知ってるこれ、ああ、そうやってやるんだ、ああ、とりあえず食べたもんね、ちょっとこっち動画撮れなかったんですけど、ライブツイキャスライブやっちゃって煮付けがね、ちょっと身が崩れたけど、うまっ、最高の味出てる、ちょっと煮付けが火の加減が下手で崩れちゃったけど、カサゴうまっ、うわぁあったなお、もうかった、チン、やっぱカサゴ一番美味しいね、お、タケノコも美味しかった、タケノコもうまいな、あれ、やばいな、しまっとった身がちょっと掃除してじゃあ、はい、うん、4匹食っちゃった、まだまだ食えるよ、これどんだけでも食える、うまっ、カサゴうまっ、